こんにちは、チャンシーです。アレックスの考察をしていこうと思います。イバサの中攻撃、しゃがみ中パンとタチ中キックについて確認していきます。アレックスのしゃがみ中パンは8勝7フレームで判定が強めなので、イバサで打たれやすい気がします。フレームで潰すのが基本です。少し離れた場合であれば、イバサ中パンをガードするタイミングで小技を押すと差し返しのような形になります。タツ中キックも8勝7フレームでイバサで打たれやすいです。これはリーチも長いので、フレームで潰すよりもガードタイミングで小技を押して差し返しを狙うのも良さそうです。ご視聴ありがとうございました。今後もこのような動画や対戦動画のアップロード、ライブ配信などを行ってまいります。もしよろしければ高評価、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。